画面の向こうの皆様、ごきげんよう、ゆきのです。今回は、こちらのスライムと紙粘土を使って紙粘土スライムを作っていこうと思います。最近よく YouTube でスライム動画見るんですけども、自分では作ったことがないので、市販のものと紙粘土を使って気になっていた紙粘土スライムを触っていこうと思います。こちらは音フェチ動画にはなっておりませんので、ご了承ください。一応 BGM の方はつけていませんので、まあちょっと聞こえるかなくらいだと思います。それではスタートです。完成しました。自分が思ってたよりも硬くてスパッて切れる感じですね。なんかこう、多分紙粘土を入れすぎたからなのかもしれないんですけど、すごい粘土感が強いですね。伸びる粘土って感じですね。なるほど、これが粘土スライムですか。ちょっと思ってたよりも硬いですね。もうちょっと柔らかいのかなって思ってたんですけども、でも手触り的にはすごくなんて言うんですかね、サラサラしてるっていうんですかね。スライムってネバネバしてるじゃないですか。だけど紙が入っている分、こうサラサラしているような手触りで結構いい感じだなと思います。また機会があったら作ってみようかなって思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。よいしょ、ちょっと楽しいですね。